です。はい、ということで今開催中の活躍選手予想1週間答え合わせ、さらに反省会からの今週どうするのかっていうところですね。なんと先週1週間はランキング12万7016位と5000位目指してるのに惨敗です。どういうことなの？だ全体的に言えば選手ランキングね、いや又吉とか福とかこのリリーフ陣がめっちゃ頑張ってるじゃない、そこ入れてなかったんだよ。どんなか、まず25日ね、梅野を入れててさ、梅野絶不調になっちゃって先週。あと村上、俺もう梅野と村上の絶不調で全然点が伸びないでさ、しかもピッチャーさ岸がさ、まさかのマイナス2点と思うね。初日565点で次839点だけど、梅野また入れててさ、信じるじゃんマイナス10点で、村上も信じるじゃん2点で、荻野頑張ると思ったらマイナス10点って、おーい。でも頑張って中山マーティン、あ、中村マーティンとこレアードはねちょっと打つんちゃうかと思って入れてたので、さピッチャーさ則本がさマイナス2点って、お前この岸則本のマイナス2点ずつは痛いわ。あれもう絶好調なのにもうホームラン打たれて負けるっていう。で宮城ね268点で27日ねで、また梅野入れたの頑張ってマイナス20点絶不調で、村上も入れてたのマイナス10点、嘘で、オスナも俺が入れた時だけそんな頑張んないんだよね。でピッチャーねこの日は誰も投げないから0点で、29日、海の諦めよう大城行こう2点でさ、強打入れたわけよ。強打入れた瞬間抹消されてた そんなことないやん。でここはね、山本、高橋、大野のマイナス42って思う？思わんやん。ここがで、涌井も46点伸び悩んでさ、でいやもうキャッチャー甲斐にしようと、で甲斐76点まあまあぼちぼちやろ。佐藤はさ3連発打ったからさ、お佐藤入れようと思ったらさマイナス20点、嘘やろでピッチャー、あ、田中マー君276点で、昨日ね、昨日はあの福谷が312点といい活躍してくれて、でまあこんな感じで、あの12万点よ。だから選手ランキングで言うとさ、リリーフ入れていかなきゃいけないよね。やっぱりちょっと今回はね、ちょっと先発ばっかりに偏りすぎた。だからもうちょっとねリリーフ入れるわ、そこそこ投げてきそうな人たちを。あと外とか入れてなかったもんな全然。俺レアードやってたけど、そんビシ、俺レアードにちょっと行き過ぎたな。レアードとかだ全然284点だもんな。外、スアレス、阪神も入れときたいね。又吉入れときたいね。ちょっとリリーフ投手陣考えなきゃいけないね。あと平も360点ぐらいだと、先発が頑張ったらあれだもんね。松本とか559点やもんな。ちょっと反省しますね。皆さんは今何位ですか？抜きますから。ということで今回はですね、気分を変えて久しぶりのリアタイします。お、お願いしますね。今日の先発は大野です。大野、俺のピッチングで生き返らしてやる。お願いします。おっと、ノー返事。相手あれかな、スタンプもう拒否してんのかな。さあ行くよ。さあ、お、危ない、あなたがネットワーク弱いですみたいな。あ、いけたいけたいけた。超失投だったのに、いきなり。オッケー、詰まりながらもナイスヒット。詰まりながらもいいね。涌井を打ち崩す、まあ、ストレート系にタイミング合わせてインコース、いけ、ああ入らへん。いいでしょ、ツーベース、いいよ。2連打いいね。ギータ行こうよ、ギータ。ストレート系にタイミング合わせて、ミスだけどタッチアップ、オッケー、1点です。さあ落合さん行こう、4番、うちの4番。ふー、詰まった。なんでそれを引っ張れないかな。聖夜行こう、鈴木聖夜、オッケー、ツーベース、タイムリー、スプリットかな、いい形で打てました。さあ村上行こう、主砲。交流戦は調子悪いけどザッキーチームでは調子いいよ。
そうそうそう、ボール球は振らないよ。なかなか投げていけへんな。キャッチャーフライ。この中もうじらし戦法にやられてるわ。まあまあいいでしょう、2点先制です。先制してるからね。1番ギータ、まずはねツーシームと見せかけてまっすぐ、そうキャッチャーフライ OK。 もぎ今ねいいからね、本物はまっすぐと見せかけてツーシーム、いいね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 。今度は高めからツーシームと見せかけてチェンジアップでファール。オッケー、狙い通り狙い通り狙い通りで、スライダー、これボールに、お振ってくれた、ラッキー、いいねいいね、いいピッチング。リードがいいのかな、あれ広陵です。リタイアしました相手が。早くない？リタイア、もうギブアップです。コールドです。じゃあもう一試合しようか、早いからね、はい、山本対山本の投げ合いです。現状佐々木勝率6割3分3厘、防御率 0.30 です。よくない、防御率打率2割2分3厘ちょっと低い、うん、だからもう投手力に成り立ってるから、どっちかっていうとね、そうそう、節制ものにするパターンが、まだヘボいからね。だからモサとやったら多分負けます。さあ坂本、ああボール球ピッチャー、あかん、ちょっと今日俺スピード、まっすぐのスピード感慣れてないかも分かんない、変化球の方が合ってる、遅いのかもしれない。早く振りすぎた、あ今日タイミング合ってんのかな、俺さっきのまぐれかな、ああどん詰まり、どん詰まり、カットはスーパー空振りしてどん詰まり。ギータ行こう、ギータ、おオッケー、ギータシフトのおかげで抜けていった。よし落合さん行こう。お、キャッチャー正しいや、盗塁や、ここはキャッ、あ、ケセアウト。だってキャッチャー正しいやったもん。さあスピリットから、そうツーシームと見せかけてのスピリット、今度はまっすぐで見せかけてシュート、おっ持ってきえへんな、同じところから通信、おいいねいいねいいね、でカーブ、同じ高さからカーブ、これはもう見せ球だからね。でアウトコースに通信も美濃さん狙い、おお、おいおヒットエラーやろお前、お鈴木誠也どうしたん、何が起きた、左はここから高速スライダー、今のプレー何、シュート全然振ってけへんな、選球眼にな、じゃあ同じとこからスピリット、これ振れへんや、じゃあもうありえない球カーブ、おもうちょっと危なかった、さすがに通信、いいねいいね、スライダーと見せかけて通信、 OK、 いいよいいよ、王さんアウトにしたよ、わ全然振れへんな、おいいよいいよ、ファールいいよ、やっと振ってきたよ、ここはもう我慢の試合だよ、お、6、あら、ゲッツーじゃないんか、さあ、吉田正尚スライダーと見せかけて通信、全然際どいとこ振ってけえへんな、そう、スライダーと見せかけてカット、カットと見せかけてスライダー、そうですそうです、 OK、 リード完璧リード完璧、さあ落合さん行こう、一発ドヒャーンと、あかん見えてないのかもしれない、今日はどうなんや、オッケーいいね、レフト前ヒット、ここでダイソーでーす、落合さんに代わりまして源田、
キャッチャー C だからで、ね、駆け引き駆け引き駆け引きだよお前ここは駆け引きだよ、長球は走んないよ、牽制あるからね、ほら来た牽制、走りません、初球は走んない、ストレート来るんじゃないですか、ボール球来た、よし走るよ、2球目走るよ、こっから元気だからね、牽制アウトおい、あーしかもどん詰まり、わかん、メンタルやられてる、駆け引き負けてる、ふーなんなん、かなり痛いよ、2回ランナー出てたら2回連チャンで牽制アウトになるか、ああもうキャッチャーもうあかん、動揺してる動揺してる、牽制2回もアウトになるか、ほんともうここはもう冷静に、通信甘い、もう危ねえ、コントロール甘い、もうちょっとベストピッチ出さなきゃ、あかん、甘いんちゃう、おギリギリ、オッケーオッケー、いいよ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 、ツーシーム3連投、うわ全然振ってけえの、めっちゃ選球眼いいな、おー危ない、でもコース間違ってない、低めに D カーブ、オッケー、いいよ振らせたよ、いいよいいよいいよ、松本いいよ、さあツーシーム、そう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 、スライダーとツーシームね、コンビネーションだから、おあぶね、若干甘かった、ボールだったか、さあテスト、シュート、そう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 、今度はそこからカット、 OK 詰まらした、 OK よし延長戦タイブレイクや、うわーナイスボール、あっゲッツーじゃ、あ4、6、ゲッツ、あーボート1点入った1点入った、おーボートよし、テスト行こう、グダグダ試合やな、これいいよいいよ、選球眼いいよ、選球眼いいよ、グダグダ試合、あーいいよいいよ、見極めてる、 OK、敬遠、里崎出てきました、このチャンスで、代打です、森です、ここはもう躊躇なく森です、いっちゃう森、あらがっつり下げられたな、さあ森友へいっちゃおう、あかんスライダー、ツーシーム狙いや、最後はビッグライ森友やースリーラン、いっしゃきた、相手のミスをねついて勝つ里崎野球です、あ強引に行き過ぎた、最後はさあ森ナイス、丸いけ、もう1点取っちゃえ、ホームラン、あ今スプリット狙ってたのにボールか、スプリット高め、おーナイスボール、スライダーと見せかけてカット、お4、6、3ダブルプレー、 OK、 こっちはボートなし、さあ最後落合さんを打たして取ろう、お全然振ってけえな、よしじゃあツーシームと目だけ出ますよ、そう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 、いいよで同じところからカップスプリット、 OK、 いいよ、ツーシームと見せかけてカット、振れへんな、よし最後は今まで1球も投げてないやついこう、スローカーブ、インコースからスローカーブ、トン、おっ、オッケー、よし勝ちました、4対0、いいいいね、どうですか佐々木の試合、まだまだ修行が足りませんけどね、牽制で2回落とす、その代わりゲッツーポート掘りました、相手がまあいろいろありましたけど勝ちました、ということで今回ここまで。